まり優劣とかはつけないとはつけないようにはしてるんですけど、でもやっぱりすごく嬉しかったのは、あの朗読劇で私の頭の中の消しゴムっていう作品をやらせていただいたときに、それがもう本当男女2人の2人芝居のみで、その舞台上にもずっと2時間2人でい続けるような舞台だったんですけど、もうそれは本当もありとあらゆる感情を自分の中で吐き出して、もう本当肺になるようなもうエネルギーも使うし、すごい声も使うしっていう、もう涙も鼻水もぶちゃくちゃに出ちゃうぐらいな、そういう体当たりで挑んだ作品だったんですけど、それがお客様にまあ認められたというか、そのカーテンコールの時にスタンディングオベーションいただいたりとか、なんかそういうのをやっぱりいただいたら、やっぱりああやってよかったなと思ったし、なんか救われたなと思ったんですよね、その役自身が、僕自身とかじゃなくて、その役自身がまた救われたなっていう気もしたし、だからなんかそういう一つの作品やるごとに、その自分だけじゃなくて、その役をしっかり自分が愛してるので、その役がなんかまた愛されたら嬉しいなってやっぱり思うので、だからそういう時はすごく嬉しかったですね。これは沖縄特有らしいですよ、こういう定食が。すごいですね。ABC の、はい、これは C です。C 定食。C とゴーヤ。C とゴーヤ、ゴーヤも単品で頼みました。あ、そんなんくれる？めっちゃ優しい。腰から上ぐらい映ってますね。向こう行きかけて振り返るような仕草してもらっていいですか？あ、その辺で。あ、いいですね。ありがとうございます。まあでも、オリジナリティには溢れていたいなと思っていて、やっぱり自分だからこそ出るカラーとかも、まだ全然自分自身を自分がまだ分かってなかったりとかするんで、まだ修行が必要なんですけど、まあなんか、でも、たまにいろんなところで行ってもらえるようなその僕の良さだったりとか、なんかそういうものをなんかもっと深めたりとかして、なんかそういうものを味としてなんかもっともっとお芝居に取り入れられたりとか、いろんなところでなんか動いていきたいなとすごい思っていて、でもやっぱりもちろんドラマだったり映画とかそういうところに行くのを目標にはやっぱりあるので、ただなんかそういう作品にもどんどん出たいなとはすごく思ってます。はい、あ一瞬ポカってなって今じゃあ、度数が35なんですけど、で飲みやすいかな、飲みやすい、飛みやすい、35とは思わなかった今。35すごいです。やっぱり相模、もう一回見てもらっていい、ハリウッドウェアと言いまして、はい、沖縄では戦争、はい、ああこれがね、仕事もそうですし、はいはい、結婚式、結婚式もこれで、沖縄そうなんですか。そうなんですよ。あ、そうなんですか、うん、いや、ほんと学生時代僕やんちゃでした。だから今もなんか不思議なんですよね、ほんとにその時の過去の自分、今の記憶で合ってんのかなって、違う人だったんじゃないかなってちょっと思っちゃうぐらいやんちゃだったんですよね。いや、もう親が学校に呼び出されることしょっちゅうありました、うん、でもそれがなんかいじめとかそういうのじゃなくて、先生のなんか上げ足取ったりとか、先生の言うこと聞かないとか、もう授業中うるさいとか、もうどうにもこうにも怒っても何も変わんないみたいな、そういう感じだったんですよね。ずっと黙ってないやつだったんで、子供の頃は。今はもうほんと黙ってることの方が楽ですからね。でもこの仕事してからなんだと思いますけどね、変わっていったのって、もしかしたら。ありがとうございました。じゃ
乾杯の格好してもらっていいですか。はい、首かしげたりします。お姉さん、うん、あ、綺麗。あ、テレーズ見ます。あ、首かしげてみると、うん、スイーツなんでちょっと可愛いてください、最後に。はい、J トリッパーをご覧の皆さん、こんにちは、広瀬智樹です。J トリッパーの撮影で、沖縄来させていただきました。僕はね、初沖縄だったので、僕自身、まあ、すごく楽しみつつ、撮影に挑ませていただきました。まあ、海だったり、いろんな沖縄の、その有名な場所だったりとか、いろいろ回らせていただいて、多分本当に僕自身すごくいいなと思える作品、写真だったりもいろいろ撮っていただいたので、自信ありです。ぜひ、お手に取ってそれを確かめていただけたら嬉しいです。はい、ということで、あ、でもね、あれなんですよ、ちょっとね、回りきれなかったところとかもね、ちょっとあったので、それはもしかしたらね、ボリューム2とかでね、また僕が沖縄にちょっとお邪魔するかもしれないんです。その時は沖縄の皆さんよろしくお願いします。はい、ということもね、交えつつお送りしました。じゃあお願いします。また。